こんばんは、勝則です。今日も食事の内容と体重の変化を記録投稿していきます。まずフライパンに冷凍のそら豆を入れます。火が通るまでちょっと時間がかかりますのでね、ちょっと置いておきます。で、その間にウインナースパニッシュオムレツを食べたいので、そのためにウインナーを切りますね。まとめて作っちゃった方が、炒めちゃった方が楽かな。楽だな。まとめて炒めちゃおう。ウインナースパニッシュオムレツではなくて、そら豆ウインナーこんにゃく炒めにします。で、こっちはまあ豆腐スパニッシュオムレツとしましょうか。そうですね、豆腐スパニッシュオムレツにします。豆腐スパニッシュオムレツを動画で撮るのは初めてなんですが、結構美味しいんですよ。豆腐がね、わりかし卵のような味を醸し出してくれるので、卵のかさ増しになってる感じがしますね、食感と味的には。ただまあ、いつものように等分ではちょっと騙されにくいので、16等分ですね。豆腐を16等分してスパニッシュオムレツにしていきます。こんな感じですね。で、一方こんにゃくですね。体重はまあここ最近と同じように、料理して蒸らしている途中で測ろうと思います。なんといってもね、今日の体重が昨日より減ってるか増えてるかで、僕がいつも言ってることが正しいかどうかというのがはっきりします。ウインナーはね、それほど全くではないですが、僕にとってはそれほど太らないということを証明したいのですが、できるかどうかは昨日今日の体重がどうかにかかってきますから、
何としても今日の体重は予想通りであってほしいと思いますね。はい、そら豆、こんにゃく、ウインナー、ウインナー、こんにゃく、そら豆炒めですね。もうちょっと巻きましょう。で、これが豆腐スパニッシュオムレツですが、やっぱりちょっと火の通りが、豆腐が冷たい分だけ悪いですね。はい、次が冷ややっこですね。冷ややっこ、今日は大豆、青大豆の水煮とかを作らないので、豆腐に塩をかけておきますね。これがね、青大豆を食べる場合はどうしても青大豆を美味しく食べるのにたくさん塩を振りかけてるんですね。そうすると塩分を取りすぎることになっちゃいますから、そういうことのないように豆腐はからしとかわさびとかの味で食べてたんですが、今日はむしろ青大豆の水煮、大豆の水煮がない分、塩分補給をしなくてはいけませんから、冷ややっこに塩を振りかけております。で、いよいよ大豆ですね。さて、何キロになってるか。うわ、56.7キロ。56.7キロの 12.7%。 体重 56.7、 体脂肪率 12.6、基礎代謝1336、内臓脂肪レベル4、筋肉量 47.0、 筋肉量スコアマイナス2、推定骨量 2.6。 誤差範囲ですが昨日より増えてますね。これはいけませんね。これは僕が ウインナーで太ったという証明になってしまいますね。そんなことはないと証明したかったんですが、やっぱりウインナーも気をつけて食べないといけないんですかね。落花生ほどではないと思うんですがね、あくまでも誤差の範囲やとは思うんですが、こう結果が出た以上、やっぱりウインナーも要注意食品ということになりました。豆腐スパニッシュオムレツになります。これはどうしようか。これは何をかけて食べようか。これはまあ塩分量の補給の関係もあるので、豆腐スパニッシュオムレツ醤油にしましょう。いや、やっぱ塩ですね。やっぱ塩です。豆腐スパニッシュオムレツ塩、完成です。はい、次が ウインナー、こんにゃく、そら豆、炒め。で、これを何で食べるかですね。マヨネーズはおそらく太る。キムチの素が一番代謝的には良さそうですね。
なので塩分の取りすぎも良くないので、毎度のごとくこれはウインナー、こんにゃく、そら豆、炒め、キムチの素、もう一度こちらから、ウインナー、こんにゃく、そら豆、炒め、キムチの素、これで完成です。野菜が足らないので、食べる詐欺でいつも言っているトマトの缶詰です。まだ残っています。もしかしたらこれを食べるかもしれません。食べるか、食べたか食べてないかは、記録を見てください。細かい字で食事の内容とか体重の変化を記入していますので、それを読んでみてくだされば何を食べたかよくわかります。以上です。